大ミズゴケは、ミズゴケ目ミズゴケ科に分類される、線類。世界中に分布する。日本でも、北海道から九州にかけて分布する。白緑色の大きな群落を形成し、湿地や湿原の生態類の主要な構成種となっている。葉の色は時に、気褐色になることもあり、特に、秋や冬になると中心部が赤褐色に色づく。類似種の中では、日陰耐性が強い種とされている。茎は長さ10センチメートル以上で、主に先端に葉がつく。形容はした形で、先端にはささくれがある。枝葉は 1.5 から2ミリメートルで、輪状に茎につく。枝葉は透明細胞と破片細胞の2種で構成されており、透明細胞にはいくつかの穴がある。この透明細胞は、貯水細胞とも言われ、その名の通り貯水性がある。雌雄異種で1日は滅多に形成しない。同属のイボミズゴケなどと形態が酷似し、野外では区別が困難なため、確実な同定には顕微鏡的観察が必要になる。また同所的に生育するハリミズゴケなどに類似するが、本種は葉が細長く、先端も細く尖ることから区別できる。大ミズゴケは、他のミズゴケ属の種と同様に葉の貯水性が高いため、園芸用としての利用価値が高い種である。そのために乱獲されることも多く、また土地開発や水質汚濁などもあって、個体数は急速に減少している。そのため、大ミズゴケを含めた湿地全体の保護に留意することが求められている。ABCD、アザートンエトール、P302ABCDEFG。レッドデータブック愛知 2009P702 ABCDEFG 岩月千之助水谷正美原色日本戦隊類図鑑 P35 ありがとうございます。